吉田善太郎は、北海道札幌市の開拓功労者の一人。道の区国岩手郡上田村出身。豊平村農会初代会長、乱寿法省受賞。善太郎の死後吉田一家は、善太郎の意思を受け継ぎ、農耕、牧畜業に専念する。旧北海道札幌郡の開拓地、所有地など、吉田川旧北海道農業試験場敷地内の小川より水を引く。 考え用水路を開拓し、下流に水田を開設。後に川は整備され、吉田川と命名された。吉田善太郎功労碑1910年用水路を作り、水田工作や土地の寄贈など月サムの発展に貢献したことにより、月サム公園に混流吉田用水記念碑1919 19年10月に用水路創設の起点地に混流 吉田川公園1984年完成。吉田川下流域に隣接する公園。川の名称より命名。吉田山公園、吉田山二号公園かつて、南郷一帯の丘陵を、吉田山と称されており、その名称より命名。旧吉田農場の一部全太郎が死去後、黒沢和は、吉田全蔵より土地を購入し、黒沢牧場を創設した。 千歳市へ移転後、黒沢が建てた畜舎、築サイロは東月寒地区町内会の手により保存され、東月寒白樺会館として、ソロバン教室などに開放されている。旧吉田牧場築サイロ1904年に創設。その後、栗林元次郎が資料館として保存。1988年札幌、ふるさと文化百選、第40号に指定。 2006年3月7日、都市景観重要建築物等第9号に指定。別荘1909年に創設。その後、栗林元次郎が記念館として保存。1988年札幌、ふるさと文化百選第40号に指定。2006年3月7日、都市景観重要建築物等第8号に指定。 9月乾村教習所創設に貢献。9月乾村役場創設に貢献。旧大谷地下に教習所大谷地人城小学校1893年、全太郎の敷地に設立。1899年、現在の地に移転する。吉田の道武神この道路は、開拓時代の農道で、全太郎の敷地を横断しており、実費で道路の補修工事をしていたため、 近隣住民により称されていた。ありがとうございます。